皆さん大きな拍手お送りください。準優勝おめでとうございます。ありがとうございます。一言ずつ皆さんにご挨拶をいただけますか。奥村選手からお願いします。ヘッドスキー、ゴールデン、ゴールデンじゃない、ゴールドウィンウェアを着ております、奥村です。よろしくお願いします。お願いいたします。ウェアはオンヨネで、スキーは小笠川を履いています。神谷くるみです。よろしくお願いします。お願いいたします。さあ、それではお二人が準優勝した技術戦の滑りの VTR をご用意しております。ご覧ください。どうぞ。ということで皆さんいかがでしたでしょうか。あ、拍手がありがとうございます。奥村選手、まずこう、はい、映像で今ご自身の滑りをご覧になって、はい、どんな感想でしょうか。長かった4日間をめっちゃ思い出しますね。辛かったと思って、はい、そうですよね。4日間の中で、はい、やっぱり調整していく難しさがありますもんね。そうですね、はい、1年が全て4日間に詰まってるんで、はい、すごく楽しいですけどすごく大変な4日間ですね、はい、もう奥村選手の表情が全てを物語っている気がします。はい、ありがとうございます。そして神谷選手、映像をご覧になっていかがでしたか。はい、いやすごい昔の話みたいな感覚ですね。です、私はそうですか。はい、もうなんかちょっと懐かしささえ、そうですね、あ、こんなことしてたなぐらいな感じですね。今見たらもうね、3ヶ月ほど経ちましたけれども、改めてこう準優勝大会を振り返って一言ずついただけますか。はい、僕自身は全日本出場が2回目になるんですけど、まあ、今年はトップ5を目指してやっていたので、まあ、準優勝っていうのはすごく自分の中では上出来だったんですけど、やっぱり終わってみるとものすごく悔しくて、はい、先ほど、ね、登壇されてた武田龍さんを見ると、はい、ものすごく 腹が立ってきて来年は絶対勝ってやるぞっていう、はい、すごくそういう気持ちに今は慣れてます。はい、ありがとうございます。神谷選手いかがですか。会場のどっかで聞いてらっしゃるとは思いますが、はい、ありがとうございます。神谷選手はいかがですか。3ヶ月経ちましたが今どんなお気持ちですか。そうですね、去年も全く同じ準優勝っていう結果だったんですけど、その結果があったからこそこのワンシーズンっていうのが本当に
苦しくて、あのまた同じ場所に戻るっていうところがまず大変ですし、そこからさらにまた優勝したいっていう気持ちもあったので、はい、でいろいろそう気持ちがあるんですけど、あの調子も悪いとかこういろいろ空回りすることもあって、あの本当に苦しい4日間でした。その中での、はい、本当に、ね、準優勝、もう話聞くとさらにそのもう大変さと素晴らしさが伝わってくるような気がします。はい、ありがとうございます。本当におめでとうございます。ありがとうございます。お疲れ様でございます。はい、ありがとうございます。はい、ではそれではここからあの技術展を毎年取材されているスノーマップの中野さんにご登場いただきます。中野さん、よろしくお願いします。改めまして準優勝おめでとうございます。なんですか？ありがとうございます。でいいですか？とりあえずいいですか？はい、あのちょっと大会の時のことをちょっと詳しく、もっと細かく聞いていきたいなと思います。はい、はい、まあ、2人にまずは聞いていくんですけども、今回、八方での大会、春夏2回目ってことは、その前も八方だった？そうです。去年が八方で、八方、はい、で2回目でしょうか？あ、そうか、そうか、はい、あれ、出れなかった、怪我とかで出れなかったのが、その前、一番最初が、コロナが蔓延した、はいはいはい、2020年になるんですね、はいはい、2020年からまあ、技術戦にチャレンジし始めて、うん、その年が中止になってしまって、その年の6月頃に、はい、ガッサンスキー場で怪我を、はい、膝を怪我してしまって、はい、来シーズンは、まあ、ちょっとお休みしようということで、はいはい、1年空けて去年が初出場ですね。だったんですね、はい、なるほどなるほど。あれ、クリムちゃんは何回目だっけ？3回目ですね、今回ね、はい、うん、あ、じゃあ2回目準優勝っていうのは2人とも同じってことだね。ああ、そう、うん、そうです。偶然ね、はい、偶然ね、うん、そうですね。あの、聞いていいのか、お年の方はお二人は？僕、今27で、28歳になる年です。うん、あ、そうなんですね、はい、21ですね。若いよね。いやいやいや、もう若いよね。あ、いやいや、この笑顔がねたまりませんね。スキー界にも明かりがさしてますね。はい、ありがとうございます。で、まあ、あの今回技術戦、まあ、4日間ありました。で、まあ、去年も経験したということで、はい、で、去年と今年の大きな違いは天候かなと思うんですけど、4日間通してまず聞きたいのは、その天候の対応とかってどうでした？大変でした？うん、天候に関しては、ね、朝一雨降ったりとかってありましたけど、はい、基本的に滑る時は、はい、ずっと晴れてたんで、うん、天候に関しては大丈夫でしたけど、まあったかかったんで雪の状況はすごく難しかったですね。結構変わりましたよね。そうですね、スタート順によって結構変わったなっていうのはありましたね。そういったところはありますね。久美ちゃんどうでした？めっちゃ難しかったです、雪質は。これ何、やっぱイメージよりも滑り出したら難しかったって感じ？あのインスペクションで1回朝入ると思うんですけど、うん、はいはいはい、その時からは自分の滑る時間まではもう全く雪が違うっていう。そうですよね、だってインスペクションだいぶ前だもんね。はい、なんだったらあのインスペクションあの2種目ずつやるときって朝一発やって、はい、他で1種目やって戻ってきてたから余裕で3時間4時間間空くんだもんね。はい、もう朝一に1回入って、うん、そこから自分が滑るまではわからないので、うん、スタートしてみてですね、まあ、うんうんうん、まあ、技術戦はね当然そういう、まあ、ずっとそういう形でやってきてるんで、チームだったりあのコーチからね、メーカーさんとかからいろんな情報は上がってくると思いますけど、はい、去年一昨年、まあ、久美ちゃん準優勝、あ、去年というかあの1個前ですね、準優勝した時、はい、その時も大変な天気だったじゃないですか。そうですね、うん、ずっと雪降ってましたね、はい、それとまた今回も全然違う。そうですね、今回はひたすら気温が高くて、うん、雪もどんどん溶けてってっていう雪だったんですけど、はい、去年は
意外と雪が降ってるってことは、まあ、そこまで緩んでないので、はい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 、どちらかというと、まあ、北海道に近いような雪だったので、まあ、ちょっとプレッシャーが去年の準優勝があったからかかったって話ですけど、思い通り動かなかった感じはあったんですか？なんとか滑れなかったとか。はい、もうワンシーズンずっとでしたね。もうなんか自分が絶対にそこ準優勝とか優勝争いに絡まなきゃいけないっていうのが、あの考えないようにしてもなぜかあって、ね、多分あって、でそうすると調子もどんどん狂っていって、はい、でもうまだ自分 その調子の戻し方とかっていうのも全然分かってなかったので、それでもうどうしたらいいか分かんなかったですね。じゃあ予選は結構苦労した感じですか？予選2日。そうですね、もうスーパーファイナルまでは結構大変だった。スーパーファイナルまで一回も納得いったのはウィニングマッチだけとスーパーファイナル あの最後のコブだけですね。あ、そうですか。あ、その渡辺選手挑戦状ですね。全部滑ったら全部緊張なくうまくいったら私もっといったよって話でしょそんなことはないですよ。ないけど逆に俊君は、はい、ボーンって予選行きましたね。行きましたね。ねえ、みんなびっくりしてましたね。いやいやいや、まあでももうね、前評判で俊君はもう近いうちに間違いなく上に来るよって話はみんなしてたんで、はい、あの、お、来たなっていう感じでしたけど、ただやっぱり去年も、1種目トップに取りましたけど、はい、やっぱり今年蓋を開けてみないと全くわからないじゃないですか、うんうんうん、今までの経験がないので、はい、でその中で予選1種目目が不整地、うん、めっちゃ苦手なんですよ。あ、そうなの？はい、去年 の、うん、あの初めて出た時100何位だったんですよ、予選不整地 予選不整地がそれがあってめっちゃ怖かったんですけど、うん、一発目で結構一桁ぐらいの順位を取ることができて、はい、それでもう波にうまく乗れた感じはしましたね。なるほどね。これ来てるなみたいな、うん、いやいや、そういう空気あったよね。いや、ありましたね。あったあったあった。おおっつって武田来たぞっつってね本当にありましたよね、はい、ちょっとざわついた感がね。だいぶざわついたっすね、うんうんうん、いや本当に、まあ、若手で言ったら、まあ、結局3位だった川上君とかね、はい、高校生の、うん、こうなんだ、予選終わった後のリザルトを見てちょっとワクワクするというか、うん、同世代もねだいぶ来てね、俺たちの時代来たって感じ。いやでも、うん、まあ言っても13種目のうちの4が終わっただけだったんで、はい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 、全くここから先の方が長いし、でもやっぱり想像以上に予選1位っていうことが、まあ、皆さん評価していただいてすごく連絡とかもらって、はい、あ、予選1位すげーみたいな、うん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 、っていうのはちょっと実感はあったんですけど、そこ あの緊張感がほぐれるっていうことは全くなく、うん、いい緊張で決勝には行けました、うん、なるほどね、はい、くるみちゃんどうでしたっけ、予選は何番でした？予選はずっと2番でした。2番でゆいさんが一番ずっと1だでしょ、はい、そうずっとゆいさんを追っかけてました。うん、まあ、女子のね、くるみちゃんの話でいくと、でも気づいたらスポンっていった子がいたわけでさまあもちろん知ってる仲だと思いますけど、はい、どうでした、こういう技術戦の展開があるのかって感じはありましたか？あります。あ、まさかと思いましたけど、うんうん、予選で転んじゃったんでしたっけ？そうですそうですそう、コブでね。めっちゃ見てました。いや、コブじゃない、あれコブじゃないっけ、フリーですね。あ、これだ、そうそう、ごめんごめん、そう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 、黒菱の、あの緩斜面のフリーで、そうだで、ごめんなさい、決勝で、うん、あの着々と詰めてきてて、あの班がちょうど違ったんですよ、はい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 、私とで、予選の情報はもう全く入ってきてなかったんですけど、決勝でやっと全体が見えるようになってきて、一緒でしたっけ、一緒になってない、あ、なってないんです、うんうん、あ、で、決勝も違う班 で同じ斜面で同時進行なんで、うん、あんまりどういう状況か分かってなかったんですけど、うんうんうん、上で
トレーナーの人と待ってる時に渡辺渚来てるよみたいな誰だね言われました。いや半端ない来てる感あったもんね。まあひょっとしたらね、ゆいちゃんとかの方が、ね、トップだったし緊張感あったのかもしれないけど、まあ、女子はそんな感じで男子は男子でね、はい、トップではありましたけど、はいはい、当然3連覇男のやつが来るわけですよ、はい、しかも嫌なことに、うん、ゴンドラ予選終わった日かな、はい、一緒に帰ってたメンバーに、はい、準優勝を経験してる人が結構いて、えそれ佐藤栄一とかいましたね。そう佐藤栄一はね準優勝じゃないって言ってましたよ。ほぼ優勝って言ってました。今後はね、うん、今後はそれでいくって言ってたんですけど、はい、でもなんかまあそれで、それこそ予選1位で2位になったっていう話を聞いて、はい、まあ、やっぱりそこも自分の中では、まあ、だよねっていう、リュウさん来るよねっていう意識はありながら決勝には入れたんですけど、はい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 、続けていいですか。どうぞ。で決勝の1種目目が確かロングだったんですよね、うん、で僕もほぼ最後スタートで、まあ、右か左かってスタートで、はいはい、どっち側行くみたいな話があるんですけど、はい、だいたいみんな左 で、はい、で僕も左しか去年から左以外滑ったことないですよ練習でも。あそうなんだ。ちょっとシャドウがきつい方、はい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 、緩い方は行かないでしょみたいな思いがあって、でもコーチからここは一番取るところじゃないから、まあまあその綺麗な方、緩斜面の方行けって言われて、うん、まあそうだよねと思って行ったんですけど、はい、そのなんか情けなさに腹が立って次の種目のコブで発射しました。なるほど。しっかりと。なるほど。はい、そこでギュンとこう点が。ただまあそこでまあコブを守るっていう選択肢もあったんですけど、それやったらまた気持ち的に落ち込むから、まあいいミスだったのかなっていう、まあ初日のコブとコブもらえて、まあトントンかなっていうところで、まあ気持ちは全然切れてはなかったんですけど、逆に武田選手はね、あのコブで一気に自信がまた戻って、舞い戻って一気にいっちゃった感じがあったんでね、よかったんだよね。そっか、あそこは割と勝負の分かれ目だったんですね。あんまり注目されないですけど、僕の中ではあそこのロングがもうターニングポイントでしたね。なるほどね、はい、くるみちゃんはそんな感じの場面はあんまりなかった。そうなんですよね。なんかもう、なんかこうとにかくプレッシャーに勝って一個一個やっていくのが一生懸命で、あんまり結果云々ではなかった大会でもある感じ。そうですね、大会始まる前から、うん、もう誰が見ても調子悪いっていうのはもうみんな分かったので、もうとりあえず耐えろみたいなことを言われて、うん、その攻めて点取りに行くとかじゃなくて、もう着々ともう黙々とやるしかないからっていう話で、もう自分でも我慢して滑ってたので、あの本当に記憶がないですね。そうなんですね。どの種目でこうだったとか、まあそれの違いなのか、まあ、僕はね、メディアとして撮影して編集もしてるんで、2人の全然違うとこ見つけたっすよ。しゅんくんね、はい、めちゃくちゃ綺麗にスタートの時、これアルペンかなっていうぐらい、はい、パーンってこぐんですよ。もう一発目が武器です。武器になってんの？武器ね、はい、いや武器ね、いや本当ね、スパーンと迷いなくスパーンとこぐ。でくるみちゃんはちょっとこう様子を見ながらまずこうスーッと板を滑らして、それからよーしってこいでいく感じ。一旦様子を見る。そう、わ全然違うなと思って。もったいないんで。もったいない。どうせスピード出るんだったら早くスピード出して1ターン目のキレを見せたいっていうのが僕はあるんで、うん、なるほどもういち早くトップスピードみたいな、うんうんうん、いやでもね、それはちゃんと出てると思いますよ。実際やっぱもう本当あの会場にいた人たちはもうね、奥村選手のアグレッシブルさと何なのこの勢い、
もうそれはね、ひしひし感じてやってた感じだと思います。だから若い選手、まあ、みんな結構ね、男子は共通して言えるんですけど、本当にね、こう躍動感というか、若さというか、もうね、取ってて感じるんだから。いや、あのチャンピオンがもう、うん、ドンってしてるじゃないですか。チャンピオンはね、あの、はい、どんどんあのいろんなことをそぎ取って、すごいあのシンプルに滑って、自分で言ってましたからね、はい、俺の滑りがつまんないって自分で言ってましたからね、さっき、はい、やっぱりそこに対して同じようなアプローチで、うん、はい、やっても勝てないんですよね、はい、うんうんうん、やっぱりそこでやっぱ違う見せ方をするっていったところで、はい、まあ、若さというか、その動きをしっかりと出すっていうのは、自分でも意識してました。うん、はい、いや、もう本当ね、ゴールするたびに出たな、これ出たなって俺つぶやきながらずっと撮ってたんで本当にものすごい勢い、まあ、こう撮ってる人間からすると時々やっぱり ね、ちょっとその勢いが感じられない、後で見るとね。で、現場でぜひね、この若さあふれる俊君の滑りって見てほしいぐらい感じてました。見てください、ぜひ、うん、あのちょっとまた新しい技術戦の魅力というか、見方というか、本当に若い選手がガンガンに今滑ってきてるの、はい、あれはちょっと見る価値あるなと思って思います。はい、まあ、久美ちゃんがないわけじゃないよいや、その勢いは大事ですね。大事だよね、はい、久美ちゃんこうやって言ってますけど、もう3ターン目ぐらいからはギンギンにやってますからね。やばい、もう見れば分かるんですけど、はい、全然ギンギンに来てますんで、はい、様子を見てから、様子を見てから、見てから攻め始めるっていう、うん、こうトップキュッキュッと入った瞬間にね、これいけるってなってからグッと来るからね、確認してから、そうね、はい、あ、まあ、ちょっと両極端な感じになりましたけども、まあ、あとはそのやっぱ今年種目決勝、決勝スーパーファイナルウィニングマッチ、さっきも言ってくれましたけども、結構種目多くセッティングされてました、はい、あの辺はやっぱり、あの辺はでもね、若い選手の方が実は利点があるんじゃないかなと思ったんですけど、疲れとかどうでした？疲れに関してはあんまりなかったですけど、やっぱり暑かったんで、うん、ちょっとぼーっとして、あんまり集中できずにスタートするっていうことはいくつかあって、その辺はやっぱちょっと大会慣れというか、そういう組み立てがまだまだ甘いなっていうのはありましたけど、まあまあまあ、うん、若手の方が メリットはありますよね、種目を多ければ。いや、そうだよね、結局ね、まあ、ミスする可能性もあるけど、体力的にはやっぱり強いですよね。なるほどね、はい、こう暑い時、柏木選手みたいにこう首にこう雪つけたりとかしない？僕もやります。やった、はい、それやったの。アルペンの出身者はやる、多分ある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 。で、ブーツも柔らかくなるんで、そう、ね、ブーツをあの雪に埋めて、で、そう、冷やしてね、やったりも今回はやってましたね、はい、うん、まあ、やります。ちょっと前、うん、その前はね、そさっき言ったみたいに雪ばっか降ってたから、あのシーズン全然やる必要なかったけど、去年確かにやってましたね。だって今日と同じぐらい暖かかったですね、気温的に。いや、めちゃくちゃ暖かかった。20度超えてた時あったっすよね。いや、めちゃくちゃ暖かかった。何日目かな、土曜日じゃないかな、土曜か日曜か、土曜日のね、そのまあまあ一時だけだけど、当然冬なんで、はい、いや、暑かったですよね。なるほど、なるほど。クビちゃんはあれ、何でしたっけ？じゃあ話変えましょう。大会の話変えましょう。話変えましょう。あの種目が増えたよって話なんで、ね、いやいや、話変えましょう。変えましょう。はい。じゃあウィニングマッチ、とうとう行きましょう。トップ3のウィニングマッチ、そこに自分が残れました。はい。でも、もうその時はいわゆるプレッシャー、優勝争い してくださいというプレッシャーからある意味解放ですよね。あ、でも解放されたのはあの4種目目でスーパーファイナルの最後の最後 で、あ、コブだと思って、うんうんうん、コブ大好きなんで、うんうんうん、あ、最後だし、うんうんうん、あ、楽しくいこうと思って。そうですね、コブ得意ですよね、はい、うん、いや、コブはね、スタート早いんだわスッと出るんだよね。俺と真逆です本当ね、本当ね、そうそうそう、あ、そうだった、それ見た見た。あんなにね、静止でガーンってこぐのに、コブだけちょんってこぐだよ本当に情けないですけど。いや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 、
意外と見てるでしょいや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 、まあでも自信のあるのに出るんだね、そういう自信がね。うん、で最後の最後、そのあの4種目目であのスーパーファイナルの、そうです、ね、もうその時には大丈夫だと、あもう最後だと思ってます、うんうんうん、その時5位ぐらいだったので、はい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 、あのウィニングマッチも行けるわけないんでしょってちょっと思ってたので。あそうだったんだ。あこれで最後だと思って、うん、なんかもう転んでもいいぐらいの勢いで行った行きました。あじゃあ逆に言うと準優勝の鬼門というか勝負だったのはそこだったのね。そうですね、ある意味ね、はい、まあでも準優勝です、当然立ちたいですよね、一番上。そうですね、それはもちろん優勝したいですね。2年続いちゃいましたからねはい、来年はって言ったらもうそれしかないですよね。そうですね、もう残ってるのはもうね、プレッシャーとかももう2回目だし、シーズンどう過ごせばいいかもう分かってきたでしょ。そうですね、でも本当にシーズン入ってみないとどういう気持ちになるのかとかも分からないので、うん、はい、去年のこの今頃ここで話してる時も、うん、あ来年どうなるんだろうなとか思いながら、はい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 、入ってみて、あこういう環境になるんだとか、周りの反応とか、そう、ね、練習してても誰かに見られてるとか、うん、本当に違いましたね。去年ここで話してる時にね、もう何だろう、こう初体験ことばかりで、こういうその皆さんがいるところでこう立ってね、実際のお客さんと立ってってね、ワクワクしてるのかドキドキしてるのか、はい、不安げな感じでしたけどね、はい、だいぶ変わった気がしますでも1年で慣れました、だいぶ慣れた気がしますすごい緊張してましたね去年の、去年ね、去年のこれは、あのちなみにあの渚ちゃんが多分そうなってます今。あ本当ですか。はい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 、だいぶ緊張してました。でもこんなに大勢の方に聞いてもらうこともないので、まあそうね、緊張しますね。しゅんくん緊張しないでしょ。あんまり緊張しないです。大丈夫でしょ。うん、はい、まあでも、まあね、しゅんくんのやっぱねビッグボイスもねぜひ聞きたいんでねそろそろそのトップに、トップを伺う意気込みを聞きたいなと思うんですけども、はい、まあ、僕が、まあ、去年初出場した時から3年目でっていうところが僕の計画の中にあったの でしっかりと自分の目標を1年ごとクリアできているの で、まあ、今年に関しては、まあ、さっきも言った通り、はい、優勝というよりかは、まあ、トップ5で種目別でもうどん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 トップを取っていくっていうところを狙っていってましたけど、うん、来シーズンは優勝する総合優勝ね、組み立てっていうのは、うん、トータルで優勝を来年は狙います。今年ちょっとそれがプロセスが見えた感じですか。そうですね、まあ、もちろん、実力もそうですしタイミングだったりいろんな要素が噛み合わないと優勝争いっていうのはできないとは思うんですけど、はい、いけるでしょう。なんかちょっと弱くないでもまあ、あの本当に、はい、まあ、僕が優勝してまたそういう技術戦の流れを大きく変えていきたいなっていうところがすごくあります。はい、あの今年ね、あのその後ろにある青いヘッドでね結構目立ちましたね、この板ね。すごい良かったですね。良かったですね。はい、でこれで華麗に来ましたけども、ヘッドって多分男子優勝者いないんだよね。まだいないですね。女子は金子海さんが一回勝ってますけど、はい、女子いないんだよね。あ、男子いないんだよね。はい、まあ、その辺も背負って。そうですね。ね。はい、緊張してきたな、なんか一気にメーカーのいろんな人を思い出して。やばいやばいそうですよ、はいはい、頑張ります。あの、ね、まあね、久美ちゃんも笑ってればじゃないですよ。はい、小笠原さんとしてはね、もう今一番手になっちゃってるわけですから。はい、2年連続、あ2年連続で一番手だよね。あれ去年今年の成績は、あそうです、小笠原の中で一番手になったよね、はいはい、そうそう、やっぱメーカーも背負って
頑張ります。プレッシャーかけすぎ結構やばいよね、はい、まあもう、まあまあ、この辺でね、もうお時間もいいとこなので、はい、そうですね、じゃあ終わりの方に向かいましょうかね、はい、じゃあ、まあ、こういうことで、まあ、当然来年はその優勝ということになりますけども、はい、もう一回最後の最後意気込みをお互いにビシッといきましょう。はい、まあ、今年準優勝という結果を残すことができたので、まあ、来シーズン優勝する組み立てをしっかりとシーズン前から、作っていって、来シーズンは優勝してここへ戻ってくるというところを目標に頑張りたいと思います。ありがとうございます。武田の5連覇はないと勝つぞ。はい、どうぞ。そんなこと言われた後に言えないんですけど。いや大丈夫、大丈夫、大丈夫。優勝できるように、優勝できるようにちょっとずつ頑張りますありがとうございます。ありがとうございました。さあ、まだまだね、お話伺いたいところではあるんですが、お時間の方が来てしまいました。皆さん大きな拍手をお送りください。奥村俊選手、神谷くるみ選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。